東京タウンズ。今日はハイセンスなお店が集まる街、広尾を案内しています。広尾には路地裏にも魅力的なお店があります。アツコマタのギャラリーショップもそんなお店の一つ。総合クリエイターマタのアツコさんの専門ショップとして2005年にオープンしました。マタのアツコさんのデザインはこの可愛い猫ちゃんが特徴です。猫好きさんが来られる方が多いですね。まあ、それで言うと、うん、じゃあマタのアツコさんのデザインというのはこの猫ちゃんが、主に猫ですけども、ウサギもいるし、他に犬もいるしカエルもいるんですけども、色合いもいろんな色を組み合わせて、ちょっと他の作家さんでは考えられないような色の組み合わせがすごく変わってるけれども、温かい感じで色合いがいいっていう方が多いですね。はい、こちらは明るいデザインの雨具。これなら雨の日の外出も楽しい気分になるかもしれませんよね。それにしても路地裏にポツンとあるこのお店、ちょっと心配してしまいますが、まあ、こんな路地裏で皆さん、まあ、大変でしょって、みんなこんな路地裏で人が入んないでしょと思われるんだけど、まあ、最初のうちはそうだったんですけども、やっぱ敦子さんのファンってこうわーってフィーバーはしないんだけども、すごい地道なファンがいらっしゃって、ネットで調べたり口コミで、でおかげさまでも結構人がちょぼちょぼ入ってきます。あと近所の方が何のお店だろうっていうのと、あと猫好きさんが、まあ、猫が外見てるんで何のお店だろうっていうことで入ってきて、最初はやっぱ入りづらかったみたい。入り口がちっちゃくて奥が長いんで、だから常にだから窓を開けっぱなしにして、いずれもどうぞっていう感じで、はい、やってますね。広尾の街の路地裏で素敵なお店を発見できました。